家を憂う諸侯よ、よくぞ集まってくれた。だが昨今の騒乱に乗じ洛陽に入った董卓が帝を我が物とし暴虐の限りを尽くしているのだ。今こそ関心董卓を討ち朝廷の綱紀を改める時である。この名族袁紹の檄に応えた英傑たちを我らの手で天下に太平をもたらすのだ。連合軍に集った勇士たちよ、洛陽へ攻め上がり董卓を討ち果たすのだ。身の程知らずの君どもがわしの主治に不倫の邪魔はさせんぞ。行きます。連合軍の先鋒は孫権か。さあ来い、俺の強さ奴らに見せてやるぜ。まだか。ここまでよ、敵に押し負けるぞ。行きます。上論は出さぬ、悪く思うでないぞ孫権。戦がうまく運ぶと本所の手柄が増えてしまうからね。力の限り。やれるもんならやってみろ。この海遊様が返り討ちにしてくれるぜ。あいつ、どんどん溜め込んでるらしいわ。お前も一緒に来なさい。逃がしはしない。敵が来たのか。お前たち、さっさと奴らを打ち払うのだ。負けません。この俺が負けただと。董卓殿、悪いがここは引かせてもらう。力の限り。進まん。立ちはだかる敵を撃ち勝利をつかむのだ。さあ子供が、俺を楽しませてみろ。行きます。族の旗は倒れてはならぬもの。者ども、ここは何としても食い止めよう。この超軍縁がお相手しよう。力の限り。シングやめ。周囲を警戒しつつ防御陣形を展開せよ。
勢を立て直そう。ちょっと服が汚れたじゃない。一旦着替えに戻るわよ。いい戦ぶりよ。敵がハゼ飛ぶようじゃ。やらぬ限り。進軍を停止せよ。この地で守りの陣を敷くのだ。私がお相手いたしましょう。覚悟なさってください。おう、俺の前に立つ。行きます。いい度胸からの限り進軍を停止せよ。この地で守りの陣を敷くのだ。逃がしはしない。とどめです。被害を抑えつつ迎撃せよ。敵をここで足止めするのだ。ちょっと服が汚れたじゃない。一旦着替えに戻るわよ。いい戦ぶりよ。敵がハゼ飛ぶようじゃ。見事な戦ぶりだ。体勢を整えねば。からの限り。あとは頼んだぞ。負けません。そなたの働き、雲中随一よ。よくやった。その働き、覚えておく。一人で力任せとは、下手くそな戦じゃのう。貴様ごときがわしを倒せると思うたか。逃がしはしない。とどめです。俺より目立つな。ずいぶん本音がな。よくやってると思うぞ。押して参る。力の限り。
体勢を立て直そう。逃がしはしない。良い働きをするのよ。その分出し惜しむでないぞ。力の限り。いい戦ぶりよ。敵が風飛ぶようじゃ。行きます。僕が討ち取りました。こんなところで終わるのか。わしも主治ニクリンガー。役賊トウタクを打ち払い、落葉を奪還した。連合軍の大勝利よ。みんな勝ちどきを上げー。